解散したのは2011年の11月11日おー、11日この年に311が起こって九州にいっぱい移住者が流れたのね、で、この北京の工藤新区が当時古民家に住んでて、で、受け入れてたんだけどやっぱキャパに限りがあるし、もうみんなバーッと来いよって言える場所がないかなって言ってて、でたまたまここを紹介されて、でここはね、廃施設だった。もともとは果樹園だったところに平成元年から障害を持ってる、家族が何世帯も集まって、普段は町に暮らしてるんだけど、休みを合わせてここで暮らしを共にするような保養の場みたいなのを作ってたのが原型なんですね。でそれが、2000年過ぎてからもう子供も大きくなって集まらなくなって廃施設になってた。でそれを、工藤新がここで会って、もう使わないから買い取らないかと、で1000万でもう全部、すごい、そうそう、おお、それで、それはいい、どうも、もうその場でも買ったっつって、でもしんくんは今も買わないんだけど、ポケットにあるのが全財産みたいな、でその時も300円ぐらいしか持ってなくて、でツイッターで、日本でエコビレッジを作ろうと、誰かだから1000万出してくれって言って、で日本でエコビレッジができるので出すよっていう人が現れて、そして2011年の11月11日にサーデとして開催っていうのが、まあここの誕生の歴史になってます。で開村当初から変わってないのが、ルールもリーダーもいないお好きにどうぞで村を作ってみようっていうコンセプト、あとは水道ガス電気、政治経済がストップしても笑ってられる暮らし、まあ、それはエコビレッジ的なねところなんだけど、ここで、廃施設に、まあ、住人っていうのがほとんど、なんていうかもうメンバーを決めてやるんじゃなくて、村を作ろうって言って集まった人で、結果、残る人もいる、ね、ちょっと滞在して出る人もいるっていう中で、自然と住人化が進んでいって、今の再発展ができてるような感じです、この時の映像かな。そう、クリエイターいっぱいいるからこういうの作れるんですね。そうそう、これも、最果ての藍染めの工房を作りたいっていうクラウドファンディング でリターンでこういう藍染めのアイテムとかだったけど、なかなかねイメージしづらいから、最果てコレクションに取って、で魅力を伝えようみたいな。で朝コーヒー飲みながら決まって、その時にいたゲストとスタッフと住人とその場で集めて、その場で撮って、でその日のうちには公開するっていうところまで、え、これを、そうそう、一貫してできちゃうぐらいそのクリエイターが集まっているので、なんかクリエイターとかアーティストが集まってできてる村っていうふうに考えてくれたら、なんか多いかわいいかわいい今ね、その家庭はスタッフも入れて大体30人ぐらいが住んでて、そのうち子供が9人、それは今までで多い方、それとも大体2、30人ぐらい、ね、やっぱ今ね、建物のキャパが決まってるから、ここが急激にこう増えるってことはないんだけど、これからまた新しく50万出して、もうコテージを自分で作るところから住人にならないかっていうのを今募集を始めようとしてて、すごい、今一人もう27歳の女性の大工さんが、あ、女性の大工さん決まってて、すごい、で大工さんがコテージ建てるから、一人50万ずつ出せば、コテージを増やすことができるから、今だったらね、でまた募集かけたり、すごい、まあ、ある意味ね個性があって、社会のシステムとか、道理からずれてるような人が多くて、ただそれぞれにねアイデア持ってたりとか、技術を持ってたりするんで、それを今うまくその何が求められてどんな価値を提供できるのかみたいなところをちゃんと自分で認識して、で仕事を生み出すみたいなことも、少しですねやってて、すごいですね、こういう木のスプーンをね、作ってこれ一体いくらで売るんですかみたいな、食っていけないでしょっていうところから、2年ぐらい前にやったのは
ヨーロッパのパンを日本に輸入したいっていう会社があって、で新規でホテルに契約取りたいんだけど取れないと。それで社員と組んだのが、うちは制作費もらって、パンをこう、かっこよく見せれるディスプレイをこっちで作って提供するんで、それを持って営業したらって言って、それで結構ね、日本中のホテルと何十社と契約取って、この年はもう結構最果てがずっと制作してて、それって個人でやるんだったら村としての収益っていうのではなく、あくまで担当者としての収益ってことなんですか？あくまで個だったりグループ、グループで、この場合は一人じゃやれないから、仕事を取ってきた人が最果てでもうこうできる人に声かけて、3人か4人ぐらいでチームを作って、そこで利益を分配する。なるほど。じゃあ村としての収益っていうのはゼロ？ゼロですね。でそれが、みんなプール金みたいなので集めてるのか。そう、でそれが大人が月に、1人2万円、夫婦だったら4万円だよね、でここオーナーは、オーナーと田中みたいな関係はないんでね、オーナーだから1000万払ってここをね買い取ってくれたんだけど、今村づくりに直接その関与してるわけじゃなくて、もちろんご連想するんだけど、で、オーナーはその家賃を取るみたいな関係をしてないのも、結構その最果てがコミュニティとしてできてる要素なんだけど、うちは家賃を納めない代わりに教育費っていうのを集めてて、それが大人が1人2万円、15人いれば月30万円、それが車の維持費とかこういう共有施設とか維持管理とか、固定資産税とかかかるでしょ。それはオーナーが今持ってるかなっていう感じ。いいですね、本当にみんなの全員で成り立ってますね。そうだから、でやっぱ働いてる中でも格差起きるんでね、ビジネスが上手い人は稼げるし、ただ下手な人もいるから、でそれも、じゃあなんかね、社会にあるような格差とはまた違くて、ここで、例えば経済的に最低、ね、例えば月に20万30万稼げるようになったら、そのまんま、じゃあ遊んであと暮らすじゃなくて、より今度、また違う住人のフォローをしたりとか、その自分が浮いた分新しくみんなが使えるようなフィールドを開拓したりとか、そういったことに新しくこうエネルギーを注がれていって、でなんか一人の人が富を集中するみたいなことは起こってない、集中するほどの富もないんだけど。今はこういうのとね、ウッドデッキを作るための台を削ってたりとか、これゆきくんちゃん、おはようございます。あ、お世話になります。素敵やもんね。はい、私の人を作ってる部分とかは3人目 の, 妊娠をきっかけに、ウグ小屋を建てる。すごい。そこで3人目で出産して、ここもコロナ前はジャングルだったんだけど、木を抜いて、発酵して、で、新しく畑をこの2ヶ月ぐらいで、果樹園が多かったイメージあるんですけど、やっぱりこう土はけ、水はけがいいんですか？ね、もともとここのこの南向きの斜面とか、ここら辺の産業として、柑橘が多くて、ここにも柑橘が植わってたんだけど、もうエコビレッジなのに農家が一人もいないんだよね。面白い。いい職いるんだ、いい職が。ただみんなそれぞれに畑を自分で持って管理をしているので、畑はいっぱいある。食べる分は作ってる。あとはね、裏に鶏小屋があったりとか。結構野菜の自給率は高いと思います。
これで300万ぐらいかかってる。300万。結構ね、ローコストでできないこともないけど。おお、綺麗綺麗。ああ、すごい、めっちゃ素敵これ。これカップル、うん。そうそう、これか。ここはね、一棟貸しになってて、うん、と通常は1万2000円だけど、今あのなんか SNS とかで紹介すると8000円で、ね、うん、よいしょ、ちょっと、はい、よ、今日誰が泊まってる？そう、りくちゃんの、はい、あ、かわいいね。アースバッグっていうのは、もともとイラン人の建築のナダ・カリーリさんっていう人が戦場にあるものを使ってシェルターを作ったのが、うん、あの原型って言われてて、でこっち作り途中やん。と有刺鉄線を組み合わせて積み上げていたのが最初のアースバッグなんですね。そこからカリフォルニアでカルアース研究所っていうのを開いて、でこういったアースバッグ建築っていうのを研究所していって、作り中の間ニワトリ50羽ぐらいもらってきて、あの急にニワトリがここに入ってぐちゃぐちゃになったそれまではなんかいい感じのね、あの焚き火できるスポット、2、30人でやって2ヶ月ぐらいかかる。例えばもうあの経験のあるアースバックビルダーが5人いたら、うん、躯体って言って、うん、こうやって巻いて積み上げていく、うん、ところまでで、まあ1ヶ月もあればこれぐらい。1ヶ月。あ、じゃあビルダーがフルコミットで、そうだね、5人で1ヶ月。そう。でさらに塗装、うん、で内装とか含めて最短で3ヶ月。最短3ヶ月。うん、ってことは素人でやると半年ぐらいかかるかもなって。もっとかかる。もっとかかる。うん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 、であとはあの、素人でやった場合、積み方とか、うん、あとはミックスとか、うん、あとは左官もそうだけど、ここら辺のは技術力が必要になるから、そうすると、素人だとクラックが入って雨漏りとか。そうね、うんうん、そ、じゃあアースバッグ作る理由ってあんまないん？アースバッグ作る理由はまあ災害に強い、うん、ハリケーンとか台風、火事、地震みたいなのにはものすごい強いんだよね、うんうん、であとこれを今、赤土100に対して砂利を 20% で小石灰とセメントを各 10% から 15% ぐらい配合したものを土の袋に入れて硬化させるんだけど、うん、これが、言ったらその今使ってるセメントっていうのが水に弱いんだよね、うん、だこういうのもそうだし、コンクリート住宅とかも100年ぐらいで、ね、崩れていくでしょ。でそれが、昔の古代ローマンコンクリートみたいな、天然の素材で、水に強くてどんどんこう硬化していく素材で作れるようになれば、それこそ何千年とか1万年持つ家ができる。なるほど、そういうことか。だからずっと1世代2世代ずつ家を建てていくっていう資源の無駄遣いは止められる可能性。なるほどね、うん、なんか今だけじゃなくて未来を見てるからアースバッグがいいよねってそう、それもあるし、実際にどうなのかっていうのも、日本で初めてアースバッグハウスが建ったのがここなんだよね。あ、そうなんだ、ね、そう、そこからこの順に、うん、これ大事で、そこから日本中に今アースバッグ日本アースバッグ協会っていうのを作って、で僕もそこの理事やってたんだけど、それで日本中にアースバッグビルダーを増やしてこの可能性を広げるみたいなこともやってたんだ。で今だったらそれこそ 3D プリンターみたいな形で、うんうんうん、と相性いいんだよね、うん、ビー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 ってね、ってやっていくから、それで作れたらもう一気に人件費もその技術面の問題もクリアするから、うん、それこそいや、もうもっともっと数日とかでできるかもしれない、うん、本当に積み上げるだけって、もう躯体だけだったら、うん、もう固まるまでの時間っていらないの？いるけど、あの素材とか何を使うかで結構クリアできると思ってて、ね、もうだからほんと数日でこのぐらいのサイズだったら多分3日ぐらいで積み上げて、そこからあの吹き付けとかでやるんだったら塗装も含めてもうほんと数日で作れるような時代が来ると思う。面白いね、うん、かわいいね。
目、キキちゃん、あっちがララちゃん、かわいい声やね。かわいいね。ヤギが2頭かな。うん。かわいいね。ちっちゃい頃からね、人に触れ合ってるからめちゃくちゃ。ねえ。ヤギは何よ？草食べよ？そうだね。あとは雰囲気。雰囲気担当、空気感担当。これもお家だ、うん、それぞれの元、世帯用の家が、これ元々あった、はいはいはい、そっか、いいね、揃ってるね、最初から。そうそうそう、本当山買って村作ってくって大変、めちゃくちゃ大変なんだよね、うん、で商業施設じゃないなら余計にその、うん、なんだろう、一気に資金かけて一気に作るなんてことができないでしょ。そうね。そうするとね、みんなで村作ろうって言って大もや建てるのに例えば 1,2 年かかって、じゃあ次誰の家建てるの、うんうんうん、もう時間がかかりすぎて、確かに家庭ができたり、その間やっぱ自分たちの生活守るためにさ、うん、場所を整えていったらもう一緒にそこの場所に行くってことがなくなるんだ。そうね。そう、だからある程度もう潰れた施設とか潰れたキャンプ場とか、うん、ある程度ライフラインややっぱ人が住めるような施設があるところから始めるのが、いいですね。いいだね。それがいい、うん、ここはガーデン、パーマカルチャーガーデンなんですけど、うん、そういうのもちっちゃいひよこがここに家として入って、ね、ガードがあって当てててててって出てってなって、で、草食べるでしょ。食べて。で、爪とか足で掘って。そうそう、掘って耕してくれて、で食べた草からうんち出して肥料にしましょう。うん、で、なくなったらまたカバーをこっちにつけて。なるほど。ここ閉じて、こっち次の部屋に。で、こっちは野菜を植えるとか。へえ。こういったそれぞれが持ってる。面白いね。を今組み合わせて無駄に。デザインのパーマカルチャーデザイン、うん、でも今パーマカルチャーの担当者はいない。そうそう、いないんだよね。面白いよね、なんかエコビレッジイコール農業からみたいなイメージが、うん、パーマカルチャーとか、ね、そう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 じゃなくてもね、うん、どの人が多いの、何人が多いかな、クリエイターアーティスト系、そうだね、ミュージシャン、そう、ミュージシャンは今はいないかな、うん、前はね、ガーデンとかで有名になったシュガーソウルもここに住んでたし、うんうんうん、ここから行くとダイクでしょ、ダイクさん、アースバックビルダー、パーマカルチャーデザイナー、再発でショップをやりたい子、うん、キャンプフィールド担当、うん、再発でバー、うんうん、あとは、マッサージサロン、ウェブデザイナー、うん、アーティスト、はい、ビーガンのスイーツやあとは照明家で、左官、服飾デザイナー、コミュニティマネージャーみたいな感じ、それぞれいろんな、うん、みんな日本円は一応稼いでるの、稼いでる、一応稼い、それぞれがなりわいは一応持ってて、全くゼロでも暮らせる人は、うんうん、最多派手インカムの人たちって感じ。そうだね、うん、まあ自分の携帯とかね、あ、そっかそっか、そういうのはあれだろうけど、でもなんていうかお金をもらうねためにっていうより、ここで暮らしを純粋に味わうための、うん、あっちのスタッフのね子たちはなってるから、なるほどね、うん、住民間同士で日本円のやり取りとか、もしくはないし何かの通貨的なもののやり取りはあるの、うん、例えばなんかお土産持ってからお菓子焼いてって、うんうん、これお金でやったりとか、うんうんうん、マッサージに対してお金払うとかもあるけど、そっかそっか、でも基本は何かやっぱ
関係があるから助け合ってるから、うん、そこでやってくれたから、じゃあお菓子持ってくねとか、うん、マッサージやってあげるよみたいなこともあるし、なるほど、うん、そっちの方がやっぱ多いかな。いいね、うん、なるべくお金を返したコミュニケーションを取りたくないっていうのは、うん、個人的には思ってて、うんうん、で今とあるのはご褒美システムって言って、ほう、自分のビジネスとかプロジェクトのことじゃなくて、例えば最果てのためになるようなこと、草刈ったとか、コモンズエリアの掃除したとかね、ウェブのちょっとなんか整えたとか、うん、光回線のちょっと手続きしたとか、そういったのを1時間おきぐらいでログを取ってね、うん、こんなのしたっていうのを残すログがあって、で自己申告で自己申告を、うん、でそれがたまるじゃん、1人ね、毎月例えば十何時間とで、それに対して、10人みんなそれぞれ、1時間やったらこれとか、3時間やったらこれとか、10時間やったらこれみたいな、頑張った人に対してのご褒美を、提供するなんかパッケージを用意してて、あ、それぞれがね、そう、それぞれが、あ、面白い。10時間俺が例えば干し作業やったとして、誰かがやってる3時間の、ご褒美をそれで消化して、なるほど、っていうやり方もある。とってもいい。でここは、単身者用のコテージフィールドね、今4人ここで暮らしていて、あ、住んでるんだ、うんうん、あ、1個は空いてる、あ、うん、そこに、まあ、一番奥なんだけど、一番奥はちょっと増設もしてて、頑張れば2人ぐらいです、暮らせれる。これお手洗いとかシャワーもついてるの？あのね、トイレはついてる。で、シャワーがないから、この上に入る。上にね。これは後から最初からある感じ、これ。すごいね、たくさん建物あったんね。これからやっていこうとしているのが、さっき言った50万円で、うんうん、家建てようっていう、家建てようっていうのは、ここにもうだから、4人入れるのが、はいはいはい、建てれるかなっていうのがあって、土地全体で何平米とヘクタールなのか、1万坪結構あるね。1万坪すごいね。結構だから東京でいうと1坪単価が、23区合わすと585万円かな、うんうん、1坪ね、1坪580万円、だから1万坪だから585億ないと東京でサーテの規模感ではできない。でプラスサーテ1万坪がサーテの敷地で、それからさらに、3、4倍ぐらいは近接してない、うん、独自なこのフィールドができてるから、そういったフィールドを持つっていうのはそもそも日本ではすごいね、うん、大変なこと。今1万坪のうち、うん、手が入ってるのは何坪ぐらい？7000、結構手は入ってるけど、そこに何かが立つね、余白はまだまだいっぱい。そうだよね、うん、でも実際に使ってるエリアはそんなに広くないよね、きっと。そうだね、ただキャンプフィールドで3000坪、うん、多分ここのストリートから居住区までも合わせて、うん、それで6000坪ぐらいだから、うん、多分9000ぐらいは使ってる、うん、でさらに今通った居住区のこの谷川、うん、再発の都市じゃないかもしれないんだけど、もうね、誰も使わないし、さら、ね、に開拓して広げていったらもっと増えていくかもしれない。そうね、うん、すごいね、うん、やっぱりすごい土地の力もあるんだな。次世代型コミュニティ大学っていうオンラインサロンをやったことがあって、素敵、これ1年ぐらいやったんだけど、次世代型コミュニティ大学で検索したら、多分日本中のちょっと頑張ってるところのコミュニティの情報が出てくるんだけど、うんうん、ただ最果てみたいに独立して土地があって、エコビレッジっていう形でやってるところって、なんか同じようなところはないんだよ。ないんだ。そう、そう、土地ごと手に入れるって結構資金が持ってる。結構だからトランジションタウンとか藤野とか、うん、ね、あとはもともとある何かを使ってる。
そう、アズワンコミュニティとか、うん、こういったのって街でそういった、思想とか考えとかを共有してあのコミュニティ形成をしてるところか、うん、あとはシェアハウスとか、はいはい、一人のオーナー、ちょっとカリスマ的なオーナーのところに住み込みでそういった世界観を作ってるみたいなコミュニティはあるんだけど、うん、ここまでの規模感でコミュニティっていうデザインをしてるところは日本でほとんど。なるほどね。みんなそのこういう独立型を目指してるけどやってないのか、うん、それともなんかそれでいいと思ってるのか、うんうん、ゆきくんの感覚的にはさどんな感じ？感覚的にはやりたいと思ってると思うよ。やりたいと思ってるみたいなのは、うんうんうん、ただ現実的になかなか難しいっていうところがあるんだと思う。それは資金面もそうだし、資金面もそうだし、結構そうやって自分で旗上げて自分のフィールド作ってる人って言ったら自分の世界観を作りたいじゃん。なるほど。でも村を作るっていろんな世界観組み合わさるから、そうね、その自分はこうしたくないのにっていうのを強く思う、その自分で一人である程度やれちゃう人は、うん、なかなかこういう場所でみんなでやっていくっていうのがあの苦手なのかもしれない。そうね、うん、立ち上げ時はすごい強いリーダーシップ必要かもしれないけど、うん、始まると逆に邪魔になるかもしれないね、うん、そうだね。だから最果てのお好きにどうぞはすごくいい塩梅だよね、うん、そうだね。あ、ルールがないっていうのもそうだし、リーダーがいないっていうのもそうなんだけど、うん、リーダーがいないことで本当に自立分散型 の, あのコミュニティ形成っていうのができてるし、うん、ルールがないことで罪と罰みたいなコミュニケーションの設定もなくなるから。あ、そうだね、それ大きいね、うん、常にあのコミュニケーションを取りながら自分がしたいことがみんなにとってその気持ちよかったりあの調和が取れてるかっていうことをもうこう学びながらあのデザインして表現して、でそのすり合わせでコミュニティができていくみたいな、うんうん、計画というよりも結構自然発生的なところで委ねてるから、うん、みんな何に惹かれてくるのかな、この最果ての世界観とか雰囲気に惹かれるのか、うんうん、なんかこの目指してるビジョンに惹かれるのか、それともただ自分を 見るために来るのか、うんうん、何で惹かれてくるんだろう、うんうん、で長くいる人と短い人の違いとかなんか、うんうんうん、どう見てて、もう今本当言ったように3つともあるんだよね、うんうん、で長い人と短い人の差で言うなら、短い人は最果てに行ってみたいとか、うんうん、こういう暮らしもありだよねって思ってるけど、自分の今作ってきた生き方とか暮らし方をそんなに変える気はない、うん、なるほど。で長くいた人はどうやったら変えられるのかっていうのをもうちょっと深く知りたいとか、なるほど、そういった技術を学びたいっていう人が結構長くいたりするかな。その人たちはじゃあこういう循環型の暮らしに興味があって本気で今の日本社会や資本主義から抜けて自立というか自分たちの世界行きたいっていう人ほど長いって感じなのかな。そうだね。ただこの間驚いたのが、うん、あの来たら移住者ばっかりの、あの集落にトークイベントで行ったのね、うん、でそのトークイベントに来た25人ぐらいの人に、うん、エコビレッジに住んでみたいと思ったことがある人って聞いたの、うん、そしたら一人しか手挙げなかった。あ、そうなんや。誰の集まりで聞いたのそれ？最果てのトークイベントに来てくれた。最果てに住みたいかって質問じゃなくてエコビレッジに住みたいかって質問だったんだけど、それでみんな手を挙げなかったの、うん、その時に衝撃受けたんだけど、うん、これは結構もう多くの人がエコビレッジみたいな、生き方や暮らし方をしたいって少なからず一度は思ったことがあるんじゃないかって思ってた。でも実際に蓋を開けたらもはやエコビレッジに住みたいとすら思ったことがないんだよね。そうやって田舎に移住して、これはその東京とか福岡のねバリバリその
ビジネスやってる人に聞いたわけじゃなく、うん、ね、あの移住してるようなさあてにいそうな人たちに聞いてもその反応だったから、なるほどね、これはもしかしたら自分が持ってる認識よりもその社会のね、認識が全然違うのかなと思って、で聞いたらエコビレッジに対してあんまりいいイメージがなかった。なるほど。例えば同調圧力があるんじゃないかとか、うんうん、なんだろう、プライベートの時間がないんじゃないかとか、うんうん、すごいいろいろルールがあって大変じゃないかとかね、うん、でそれが学校なり会社なりで集団生活、人と関わることが苦痛の体験がものすごい多いんじゃないのかなと。なるほど。だからもうプライベートは一人、もしくは家族だけで過ごしたいって思ってる人が増えてるっていうのもその後聞いた話でね分かったのがあって、うーん、そっか。じゃあ、え、何、そのイベントになんでその人たちが来たの？まあそれは最果てのトークイベントをするよって言って、最果てには興味があるわけ、うん、最果てに住みたいって思う人って言ったらまた人数増えたんですね。全然違うんだね。そうそうそう、最果てもエコビレッジを作ってる、あざまーすっていうことでもなかったし、ラボでーす。はい、最果てツアーもここで1回ありがとうございます。はい、スタッフメンバーに入って、メンバー80人ぐらいいて、常に一緒に暮らしてるわけじゃないんだけどね。で、そのメンバーが、の中でリーダー格になっていく人っていうのが、まあ、いるんだけど、最近ものすごい速さでリーダー格になった人がいると。で、その人がどういう人なのかって聞くと、ね、パーマカルチャーの例えば知識があったりとか、前からフィンドホーンとつながりがあったとかってね、言うんだけど、聞いたらその人は全くフィンドホーンにもエコー的なカルチャーにも全く、関わったことがない人、うん、で、なんか1週間の体験プログラムとかに入って、それでいいな、こういう暮らしってなってメンバーになって、もう数ヶ月でリーダー感になって、でそれの人はなぜか、なぜかっていうと、もともとその就職してやってたのが会計の仕事だった。なるほど。だからフィンドホンの財務を担当したことによって、国からの助成金とか、リアルリアルとかをちゃんとまとめて実績を出したことで、あの人の言うこと聞こうみたいな、そういった雰囲気が生まれたんで、さっきも話したのがね、そういうなんかお好きにどうぞっていう文化だから、今の文化を大事にしないと、そこにこう経営とかね、会計とかそういう人が入って計画とか言ったら嫌だっていう人が出るかと思いきや、それもいいよねって言えるっていう、変化し続けれるっていうのは、それはコミュニティとしてめっちゃいいですよね。さてとしても今求められてるのはもしかしたらそういう人かもしれない、うん、ね、さての住人たちの暮らしがちゃんとこうね、回るようになって、うん、今はここで村づくりしたいけど食っていくために、例えばバイトに行ったりとか、経済活動することでエネルギーをほとんど取られちゃって村づくりに時間をかけれないっていう人も全然いるし、うん、それが150人たちが、ね、経済的に、こう自立していくようにサポートしたりとか、そういったものをここで作っていくなら、ね、その今の段階で言うと今それが求められてるんじゃないかなと。面白い。俺もだってキューバの